はですね、今成田空港の第2ターミナルにおります。今回の旅の目的地はですね、香港になります。デモの様子とか、デモが今どうなっているのかとか、選挙後の1週間経った感じとかをレポートしていきたいと思います。ではまずチェックインから始めてみたいと思います。多いっすね。マジでわかんねえや。というわけでチェックインを済ませました。特にね、問題なかったんですね。手荷物も2個までは無料みたいです。で、ここからとりあえずお腹減ったのでご飯食べてゲートの方にね向かっていきたいと思います。出国をしました。制限エリア内ですね。したらここからもうゲートの方に向かっていきます。15時20分の香港エクスプレスですね。94番、時間があるので東部ポケットになります。ゲートに来ました。香港人が多いな。スイカみたいなもんらしいです。はい、というわけで出てきました。どこで僕とですか。どこかへ行ってみようか。$450. Thank you. というわけでオクトパスカードさらっとゲットしました。特に、ね、問題なかったですね。50香港ドルがデポジットで100香港ドルが使えるらしいです。バスに乗っていきます。まあね、空港もデモの時はすごかったっぽいですけど、今は特に何もなく平穏な時間が流れております。バスで50分ぐらいっぽいですね。快適です。机はないですか。下に足掛けもある。結構高層ビルがすごいですね。だいぶね、香港の街並みっぽくなってきました。うまい。
香港の匂いがする。